2000年9月11日に発生した東海豪雨では死者10人、住宅浸水およそ7万棟の被害が出ました。今日は堤防が決壊した新川沿いの西区の公園に地元の人らおよそ30人が集まり、竹の灯籠に火を灯して犠牲者を追悼しました。また当時水仙の花が被災者を励ましたことにちなみ、水仙の球根が植えられました。忘れないという思いで、もう災害はね、絶対に起こしてはいけないという、そういう強い願いで参加してます。風化させない、もうずっとこう頑張るんだ、続けていきたいというふうに思って。さらに今年は豪雨被災者の三線奏者リタさんも参加し、復興ソングが歌われました。